久しぶりだね。今日も飲みますか、また2000円2000円で楽しみですね。暑い暑いです、夏ですね。もうあ、カジさんお疲れ様です。お疲れ様です。例の物をありがとうございます。捨てるもお金ないんで、あのそれと一つ、あの苦情来てるんで、ちょっと派手なことはしないでください。派手なこと、じゃあ頑張ってどうしましょうかね。2000円しかないですよ。って2000円だったら、ね、2杯飲んだら終わりですよ。これじゃあね、はい、あれだな。あ、じゃあ今回はちょっと2人で対決、対決2000に近い方が勝ち、負けた方が2000円じゃない。どうですか。いいじゃないですか、やりましょう。行きましょう。来ましたよ、岡本さん。いやいや、いい店あるかな。お世話になりました、この間。どうもどうも。あ、どうも。楽しかったですね、この間行ってましたよ。オリオンビール、沖縄の店じゃないですか。だから混んでますね。はい、どうぞ。ガラケーでガチになった。どうした。オリオンビール、はい、2つ。はい、1個ずつ。お疲れ様です。いや、でも家族でこっち来とうけんどうすか。いい飲みっぷりですね、今日も師匠は。最高ですね。今日もいただきました。いや、確かに。そう、あのおばあちゃんたちがほぼ少しだったから、よく行きましたね。すごいな、よく行ったな。そのまま乗れるみたいで、これはバレないんですよ。なるほど。あ、なん、多分一緒に行きましたっけ。一回だけ行きましたっけ。僕がグループに、ノブジ集団に入った頃の1年目か2年目に一緒に行ったような、ずっと一緒にいすぎて、もう何ど誰とどこ行ったかもう覚えてないですけど、マジで。もう一個は頼みます。はい、おやすみです。おやすみです。はい、あとポーク卵をお願いします。何の撮影なんですか。これ吉祥寺テレビっていう、YouTuber、 YouTuber ではないんですけど、ローカルテレビ局ボール、あ、そういうなんか普通になんかもうね、南明法連芸協 TV みたいな。ああ。今すみません。あ、知り合いなんですか。あれ。バイト前さ、前やってたお店で、バイトはね、なぜかね、長崎出身たもんね。ありがとうございます。うまそうですね。はい、ポーク卵。一口目、うまい。大学ちょっとやつでよかった。いやいや、あの、ボンさん帰ってすぐ、あ、そこ帰ったの。なんでやっぱさ、美味しいもの食べ過ぎちゃった。いや、北海道やん。次何行きますか。3年やっぱバンクは刺さるかね。じゃあ僕もそれで行きます。僕は3杯目です。3杯目です。大丈夫、大丈夫です。シークワーサーお疲れ様です。うまそう。絶対うまいっすね、これは。はい、やはい、出ます。めっちゃトロトロに気持ちが止まってる。軟骨みたいなのがあるんだよ。はい、いや、柔らかいですよね。これはうまいですよね。
しょう。酒が進みますよ。うまいです。今日は全部沖縄を堪能して、あとお腹がいいっしょ。僕はお酒3杯。ピンバーじゃなくてお酒好きでしょ、お前。俺めっちゃ好きだよ。スマイケン行きましょう。はい、それが何か1100円。ありがとうございます。いや、もうだから、渋谷が嫌いだから、これ2200円でも、やばい、すげーじゃん、すげーいい瞬間。100円差です、100円差で。はい、ありがとうございます、お疲れ様です。まさかのすげー接戦だったんです。接戦です、ちょっと確かに。ありがとうございます。すいません、ありがとうございました。師匠、勝ちました。師匠が、いやいや、100円差じゃないですよ、100円差。100円だけですよ、100円だけ。いや、もう負ける気がするね。いや、100円差ですからね、100円差。100円差ですから。負けました。